関東地方整備局によりますと、世田谷区などを流れる多摩川が二子玉川駅周辺の玉川地区で氾濫しました。二子玉川駅周辺の玉川地区で氾濫したということです。堤防を越えて水が流れ出たということで、周辺の住民に安全の確保を呼びかけています。玉川地区は住宅やショッピングモールが立ち並ぶ場所です。東京世田谷区などを流れる多摩川が先ほど二子玉川駅周辺で氾濫しました。